どうもアリスキタラです。今回もセインツエアレジェンドオブジャスティスやっていきたいと思います。で今回は、記憶時空の、時空の境冥王の試練ラダマンティスの、天網星の試練の方行きたいと思います。で最終日ですね、3日目なんで残り2箇所クリアして、ガチャを回したいと思います。じゃあ残り2箇所サガゼンバージョンから行きましょうかね。ラダマンティスが、まあ、どんな感じなのかわかるというところで、使っていきたいと思いますけど、敵の編成は、まあ、いいですかね。ソレントがちょっと やらしいかな。開幕凍結。いろいろとやらしいけど。どうしましょうね。編成の方。ラダマンティスは自分で攻撃速度とか上げる。自己、もうすべてのバフを自分自身で補ってるんですよね。クリ率、クリダメ、攻撃速度と自分で上げるんですよね。まあ、唯一ないのが回復というところで、回復キャラは入れたいですよね。で、まずタンク役も必要なんで、タンク役。あ、なんか火で統一できそうな感じがあるな、これ。じゃ、クリシュナ、ムーン。で、パンドラ回復の、どちらかというと長期戦向きなんですよね、ラダマンティスの方が。なんで回復をしたいけども、これ以上回復キャラがいなそうなんで。いや、カーサとかワンチャンあるかもしれないな。カーサ入れようかな。これでいってみましょうかね。レッツラゴー。あ、カーサ落とされちゃったか。せっかくいろいろ無敵を張ってもらおうと思った。あ、なかなか、ダメージがいい感じだったんじゃないですか。今もうこの編成だとラダマンティスが唯一アタッカーって感じかな。パンドラが少しダメージ出しますかね。というわけで統計の方はラダマンティスが 2546K でパンドラが 1721K ということで、まあ、パンドラ強いですね。火力も結構出ますよね、回復しないときは。まあ、なかなかですかね。じゃあ、ゲットしよう、宝箱。じゃあ、ラスト、見ろ、行って。まあ、編成は水と風ですね。まあ、あんまり、もう光闇が入ってきちゃったで、あんまり関係なくなってきちゃってるけど。タンク役はどうしようかな、これ。回復するキャラがいないかな、これ。ということは、速攻で倒しに行きたい感じがするけど、やっぱりアクエリアス氷が強いから入れようかな。で、開幕凍結。で、やられた時に、めまいを与えてくれる一騎。そして、サジタリアス星矢がやっぱ強いから、サジタリアス星矢入れようかな。こんな感じで行きましょうかね。じゃあ、レッツラゴー。ああ、強いなアクエリ氷河。ほんと強い。あ、聖夜だけ落とされましたね、最後。さあ、統計の方。サジタリアス聖夜が1番火力は出してる。で、アクエリアス氷河が2番手。で、3番手が、ラダマンティスと言いたいところなんですけど、カミューですね。で、そしてレオ一騎、最後がラダマンティスというところで、ラダマンティスが一番火力出してないですね。なんでしょうね。やっぱ攻撃速度とか上がってって、今ちょっとあまりにも速攻で倒しすぎたから、あれですかね。やっぱりちょっと長期戦向きな性能ではあるんですよね。速攻編成には入りづらい感じがしますね、ラダマンティス。というわけで、じゃあ箱をゲットして、
だボス戦とかいいんですよね。闘志の試練とか、あの辺で多分火力は間違いなく出るとは思うんですけど。美味しい。というわけで、じゃあ、ガチャの方行きたいと思います。で、ガチャの方なんですけど、まあ、以前も紹介というか、お伝えしたことあるんですけど、やっぱこの育成パックの、これですね、1突すれば、この先制石が10個もらえるというのが、やっぱり美味しいんで、で、配布で1体は、ラダマンティスもらえますよね、この最終日にもらえるんで、1体はとりあえずガチャで、狙っていきたいと思います。なんで、とりあえず60連の天井までは回して、確実に1体だけはゲットしようかなと思います。で、その後なんですけど、まあ今ピックアップでパンドラが来てるというところなんですけど、まあパンドラとラダマンティスだったらどっちを引くかというところもあると思うんですけど、まあ私個人的には、パンドラを引きますね。もし引くんであれば。ただ、まあなんでしょうね、ラダマンティスはちょっとアタッカーなんですよね。アタッカーなんで、まあ他の、代用が効くというか、まあ例えばサジタリアス星矢が いればいいかなとか、そういうことなんですよね。で、まあパンドラの方がちょっと性能的に、まあ支援型っていうかアシストですね。アシスト投手ということもあって、なかなかまあ性能的にまあ、オンリーワンのスキルというか、を持ってるんで、そのあたりでやっぱりちょっとパンドラの方が個人的には、いいかなという気はしてますね。うん。代用が効きづらいですね、パンドラの方が。っていう感じですかね。で、まあ、ただ今回私パンドラも回さないでおこうかなと思ってます。で、まあ、まあちょっと、全部の投資を取っていければいいんですけど、やっぱちょっと育成はある程度ちょっと光闇に関しては絞らないと、まあ、育てることができない気がしてるんで、で、まあ今後、登場するであろうアテナとか、他にもヒュプノスとか、まあいろいろいるんですよね、キャラが。で、そういったキャラ、を狙っていきたいっていうのがあるんで、ひとまず、ラダマンティス1体だけゲットしたら、他は、温存しようかなと思います。パンドラ回してもいいんですけど、そこちょっと迷うんですけど、パンドラもでも実際に、まあ本格的に使おうと思うとやっぱ静粛レベル1とかそのあたりが必要になると思うんで、まあちょっと様子見て、とりあえず温存しておこうかなと思います。というわけで、前置きはさておき、行きましょうね。ラダマンティス狙って、60連。じゃあ行きましょう。10連目、レッツラゴー!カモン!テンション上げ上げで、いきなり出ちゃう感じで、バン!え?ああ。氷河だったの?今最後。うわ、ひで、あ!ああ、惜しいな、なんか、全員上、ボディーガード、同じやつかと思ったら、違う種類が混ざってる。まあいいや、どうでもいいけど。じゃあ、20連目。早めに、来い!ラダマンティスー!神引きだ!ああ!暗黒フェニックスかー。じゃあ、30連目。ここが熱いんですよね。ここで、星5投手は絶対出るんですけど、ここでラダマンティスが出てくれる可能性が一番高いですね。じゃあ行きましょう。頼む!来い!ラダマンティス!来て!ここで引ければ撤退できるから!来い!オッケー!来たぞ!よっしー!マジか!マジかー!ついてるー!いやー、強い!強いな、引きが、最近。オッケー、30連で一発ゲット。一発っていうわけでもないけど、30連で狙い通り。というわけで、まあ、ここからはちょっと温存しようかなと思います。うん、次の、キャラ、次の次かもしんないけど、まあ、お目当ての強そうなキャラが出たら、ゲットしていきたいなと思います。というわけで、また何かありましたら動画の方を上げていきたいと思います。よかったらチャンネル登録の方お願いします。というわけで、今回は以上になります。最後まで
ご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。